苦手な投手ってました？山本ですね。山本由伸。特にどの球種が苦手だったとかって。カーブです。まあ、っすぐとかフォークももちろんむっちゃいいんですけど、あのまっすぐフォークにカーブがあるからもっとまっすぐフォークが生きてくるなって、もうあの球がもうめちゃくちゃ邪魔やなっていうふうには思ってました。嫌な投手がさ味方になるってめっちゃなんか嬉しくない？嬉しいです。取ってみたいです。いや取ってみたい。取ってみたいですね。あ、そっちなんやね。はい、リードしてみたいやね。リードしてみたいです。来年からチームメイトになられてどういうふうにこう引き出していきたいなとか、どういう背景していきたいなとかありますか？山本の持ち味を生かしつつっていうところにはなってくるかなと思います。あの逃げたりだとかっていうのではなく、もうどんどん勝負してるなっていうのは見てて感じますね。